Hey、皆さん、こんにちは、エニです。広東語のレッスンです。今日は、美味しい、美味しいの広東語を話したいと思います。まず、美味しいの広東語は、食べ物の美味しい、飲み物の美味しい、ちょっと違います。例えばこれ、チャーシュー包、チャーシュー包。例えば、チャーシュー包食べるとき、この美味しいは、好食、好食。例えば、チャーシュー包は美味しい。チャーシュー包好食。チャーシュー包好食。もし、とっても美味しい。とっても美味しい。すっごく美味しい。どうですか？例えば、蛋撻。蛋撻。蛋撻好好食。蛋撻好好食。でも、これはただ食べ物の美味しいですね。今、飲み物の美味しい。例えば、朱古力奶。朱古力奶。この朱古力奶、美味しい。この場合は、好飲。好飲。朱古力奶、好飲。朱古力奶、好飲。もし飲み物の場合は、すっごく美味しいの場合は、例えばこれ、維他奶ですね。維他奶。維他奶、すっごく美味しいの場合は、維他奶、好好飲。維他奶、好好飲。でも、美味しいは、もう一個の美味しいは、食べ物、飲み物も OK の美味しい。これは、好味、好味、好味。好味大飲み物、食べ物、どっちでも大丈夫ですね。例えば、この燒味飯、燒味飯食べて、わー、好味やとっても美味しいですね。OK、最後は、注文するときはどうすればいいですか？まず、お願いしますの広東語は、唔該、唔該。例えば、この街で、なんか、菠蘿包、菠蘿包注文したい。この場合は、菠蘿包唔該、菠蘿包唔該。例えば、スターバックスで、ちょっとコーヒー注文したい。この場合は、咖啡唔該とか、唔該咖啡。唔該使うときは、名詞の前 OK。名詞の後 OK。どっちでも大丈夫ですね。OK。今日の話は、だいたい美味しいの話ですね。食べ物の美味しいは、好味、好食。OK。好食。OK。飲み物の美味しいは、好飲。好飲。もし両方も OK の場合は、好味。好味。もしとってもすごくの場合は、好好食。好好飲。好好味。こんな感じです。もし注文するときは、お願いします。唔該。例えば、この漢字分かってないの場合は、このまま、これ、これ、だいたいね個ですね。ね個。唔該呢個。これお願いします。ね個唔該。これお願いします。どっちでも大丈夫ですね。わかりますか？ OK。見てくださってありがとうございます。また会いましょう。はい。バイバイ。